今日は加藤の巻いて49が走り回りません。レイアウト部屋はエアコンないのですわ。机の上で回すだけ。もうちょっと片付けてから撮影しましょうよ。エルモアがなかったらもっと見苦しいものが。均一に回さないからレールから落ちていきます。ディスプレイ用の回転台が欲しいわね。最後に台車側を見せて終わり。